30秒で怖い。ホラーショートショート。夜玄関のチャイムが鳴った。こんな時間にと怖くて覗き穴を覗いた。真っ暗で何も見えない。覗き穴の向こう側から誰かが指で塞いでいる。そのまま動かない。息遣いだけが聞こえてくる。わけもわからず震えながら眠りました。翌朝ドアを開けると大量の手形がついていた。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。